あれ？ちょっと待って、なんでお前リトルと同じメロメロ使ってんの？俺に誰か身を、え、なるほど、俺がいない間にリトルの攻撃食らったのか。なるほど、あー食らっちゃったんだ、メロメロ部隊に入っちゃったんだね。着きました、リトゥール、ほら見て食らってんだよ。うわーって惚れちゃったな、ほら惚れてる完全に。ふざけんな。あ、なるほど、まだ一応自我はあるみたいだ、リトゥール。完全に洗脳しきれてないわ。ほらもっと、ほらもっと攻撃して、ほらほらもっと攻撃しないと言うに。オッケーオッケーオッケー、多分ここまですれば洗脳できたんじゃない、天才軍の副リーダー。ちょ、顔がって、あなあ、やばいやばいやばい、ほら操られてきてるよ、ユウ。もう逃げられないね、ほらどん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 ユウは染まっていく、リトルに。視聴者のみんなもだよ、ほらどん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 みんなの頭の中はリトルでいっぱいになっていくんだよ。あーあーって、あれ、私あのアイドルが好きだったのに、あの歌い手さん、あの VTuber が好きだったのに、いつの間にか頭がモンスターリトルになってる、どうしようどうしよう。次は画面の前のお前だ。あああ、頭の中が全てこのリトルになっていく、リトルくん。あーゆうくん、副隊長のゆうくん、完全に、はい、無理通るの手下になっちゃいました。お前天才軍やめろって、え、メロメロやめたい。あ、ほらやっぱほら天才軍のね、リーダーとの絆もあるわけだよ、リトル。やばい、どっちだ、ユウ戻ってこい、プロフルの動画の初期からやってきてるじゃない、助けてって。ほらやばいやばいやばい、食らってる食らってる、どっちだお前、どっちなんだよ、ユウ戻ってこい、ラドンとの絆はこんなもんだったのかよ。本当に戻ってきたいと思ってるなら今すぐキロキロに変えて、お前キロキロに変えてこいよ。お前はキロキロ一筋だろ、テカンドシーもサードシーも一生キロキロって約束したじゃないか。存在しない記憶、そんなことないんだよ。お前は俺の兵隊だろ、そのままでいいんだろ。ほらユウどうするんだよ、メロメロをやめたいって。なるほど、ロビンやな。ほら見て、シラスくんが持ってきてくれたよ。その悪魔の実は何、ユウくん。ラドン、もう帰ろうって。あ、いいの、あ、シラスいいらしいよ。ほらだからもう リトルが食べちゃおっか。じゃあまたリトル洗脳ならず、またねこれで新しい子を捕まえ直してください。アイドルグループ作ろう、アイドルグループな、リトルな。俺が作詞、クロハ作曲、うん、それやるから。で歌リトル任して、もう完璧だから。クロちゃん、リトル、誰かなんでクロちゃんが確定してんだよマジで。イリチオ船を買おう。ラドン、俺さ船買ったことねえよ、プロフルで。あの今までの動画見返してほしいんだけど、俺一度も船買ったことありません、プロフルやってて。これガチだから、ちょっと船見てみよっか。何が売ってんの船って。俺一度も買ったことない、動画見返して。あー、こんな感じであるんだ。言うてこれ4000円なんだ。はい、これが一番いいやつなんだね。イリチオ腐敗した海軍内部でいざこざが、本部で待ってます。え、はい、ということでですね、あの前回ですね、天才軍に入ったコマンダー、一応海軍にはバレていないみたいなんですけれども、どうやらね海軍内部かなり腐りきってるみたいです。なのでラドンさん行きましょう、マリンフォードに。ということで着きました。はい、あ、またほらおなじみの、ほらおなじみのね、あ、ネリリアメさんだ。あの、受験で忙しい。集結してるね。ん？次期海軍元帥に私からは青生地を推薦したい。ダメだダメだーって。やっぱ、大将じゃけーって。じゃけーちゃうわ。お前ふざけんな、おい。台本どこ見てんだ、お前。絶対違うとこ読んでただろ、お前。キザルだろ？なあ、ポテトさんよ。入ったばっかりの新参者が出しゃばってんじゃねえぞ、おい。って。ポテトを推薦するんだ。分かれてるのか。元帥のナオくんはシラスを押して、クルワとかネリアメはポテトを押してるってことね。だけどまあ元帥側からすると、ちっちゃいのは黙っとりゃ、すいませんでした、なんか喋っちゃダメらしいですね。そんなバカな意見が通ると思わないでくださいよ。だねだねーって。不思議だね確かに、不思議だね。ここはどちらが強いか戦いで決めようじゃないの。勝ったら元帥、負けたら海軍を脱退じゃ。
マグマ VS 氷のバトルが始まるってことだね。だねだね、そうだね。一人だけ違うよね。お前何なんだお前はよ。このまま正しい歴史で言ったら島そのものが変わる戦いが起こる。あ、そうなんだ。はい、ということなんで、じゃあ二人戦ってもらいましょうか。原作通りに行くんですかね。わあ、かっこいい。見れるの？島ごと変わるかもしんないよ、じゃあ。始まった。さあ、二人の戦いが始まったんですけれども、さあ、久しぶりに見た海軍。さあ、どっちもかなり強くなってるね。ポテイトとかまだ入って、そんなだよ。新人だよ、新人。新人にも関わらず、ここまで戦えるのか、ポテイト。対するシラスはね、ずーっと冷え冷えで、海軍大将として頑張ってきておりましたが、さあ、どういう感じになるのかという形なんですけれども、あ、シラス。お前はここで終わりじゃーって、え？あれだけさ、あの海軍のトップにいたのに、1話ぐらいからまとめ上げてたじゃん、動画ブロフルの初期から。かわいそうに、ナムアムダムツーってナオくんが白状すぎるって、確かにね。ナオ元帥、俺、海軍やめますわーって、え？右足もなくなって、やめるしかないじゃないですかーって。え？シラスやめるの海軍。お前仕切ってたじゃん。右足なくなっても退職金すら出ないなんて海軍おかしいでしょって。それにさ、赤エルのやつはよ、同僚の右足奪っといて何のお咎めもないなんておかしいよな。腐敗の現れ。そうだね、なんか海軍がちょっと崩れてきてるぞ。あんだけ強いって言われてたのに最強の海軍って言われてたんだよ、動画内では。不思議だね。そうだね、そうだ、白洲さんって、天才軍に入らないかいって。うって辛かったよね。しんどかったよね。なんか洗脳していってない？これを食べて、楽になりだって。だからダメなんだって。だからメラメラはダメなんだって、お前。なんでなの？なんでそれ食うの？だからダメだっつってんじゃん。あ、食った。あ、やばいぞ。大丈夫なのかこれ。ラドン食ったら暴走したんだけど。あー、やばいやばい、決めちゃったよこれ。君は晴れて天才軍の仲間入りだ。あー、もう完全に闇に染まっちゃったわこれ。あーって言ってるもん、ほら。これは良くない流れだね。そうだよね、リトルね。あんまよろしくないよね。炎タイプって、お前だけポケモンをするな、不思議だね。コマンダーはまだ潜入できてるけど、これどういう流れになるんだろうね、今後ね。逆に今海軍崩れてるから、今後いろいろやっていくかもしんないね。どうしたノット？なんかノットが呼んでたんよ。気づいちまったんだ。商団とか海賊とかいろんなグループがあるじゃんって。ホットドッグ商会とかデブ海賊団か。そうだね、あと海軍とかあるもんね。天才軍とかね。どこにも所属していないぼっちなんだ。ノットって所属してなかったっけ？仲間やん。うん、お前もかい。お前もかいな。海軍来ないかいってなんで海軍誘ってんだよ。逆になんか所属したいところがあるのか、それとも自分で作るのか。どうなの？なんか希望はあんのか？給料がいいところに所属したいです。アットホームな職場。でも違えよ、違えよ、ポテイト。この前の動画見たか？思いっきりお前がぶっ殺してるんやぞ、ノットを。被験として殺されてる、思いっきりバカーってぶん殴られてるんやぞ、お前。ラドン、天才軍は毎日メラメラが食べれる。だからダメなよ、それは。違法つってんじゃねえか、お前。デブ海賊団は何ができるの？どのぐらいのお給料が出るの？デブ海賊団は。給料として体重が増えます。あ、でもノットなんかさ、太りたいって言ってたもんね。聞いてわかったか？ろくな海賊団できとらん。まともな海賊団が一個もねえんよ。全部やばい。まずいぞ、これって。もうノットが作るしかない、もう。海軍がまだまとも？海軍入る？月5000万月収5000万だって。でもおかしいぞ。これだけたくさんのお金がもらえるっておかしいからね。クマはパシフィスタにされるだけだぞって。大丈夫？白クマキュン。海軍に行きますかって了解しました。じゃあはい、ナオくんの許可も得たということで、はい、ノット海軍入りです。大丈夫なの本当に。はい、シラスが抜けてノットが入ったって感じだね。海楼石の実験台としてちょうどいいだって。あ、なるほど。あ、ノットは聞いてないから大丈夫だよ、こいつ。白クマだから言葉わかんないから。ほら、大丈夫、大丈夫、大丈夫、ほら。日本語分かってないから大丈夫だよね。リリチオさん、天月、どうした？今回、うん。ホットドッグ紹介は、あ、ユートと天月ね。新しい企画的なのを開催します。あー、お疲れ様でした。帰るかーって、待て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 、ほら、聞いてやれ、一応話ぐらいは。話を止まりなさい、ワンタン。なんだお前もう、逃げる気満々じゃねえか、その体勢はよ。だって、今まで全部悪い。だって、俺もさ、ね、キロキロ食わされたし、サンゴーくんもさ、メラメラ食ってダメになったし。
大丈夫なの？だ全部ダメじゃん今のとこ。今回は本当に任せる？本当？何するんですか？ちなみに企画は。あ、全3問のクイズをやってもらうと。おー、なるほど。クイズだって面白そうだね。全問正解者にはいつも通り悪魔の実を差し上げると。ほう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 。ちなみに何の実なんですか？何の実なのかが重要じゃない？やっぱりそこは後のお楽しみ。あー、優勝してからのお楽しみなのか。了解しました。だから分かった人は、だからはいっつって俺が何とかって言うから答えてよ。それでリリチオが最初に使った悪魔の実は何でしょうか。はい、挙手早かったユウさん。マグマグ。はい、どうぞ天月。正解は、正解、ビボビボビボン。はい、ユウくん1ポイント。いいですね。現在存在している勢力は何でしょうか。さあ、ポテイト早かった。はい、じゃあポテイトさん答えてください。海軍ホットドッグ商会天才軍。これ合ってる？なんで分かってねえんだよお前。ちげえだろうがお前。間違ってんだろうがお前。どう考えても。はい、じゃあワンターン。天才軍、海軍、ホットドッグ商会、デブ軍、リリチオ海賊団。はい、そうですね。正解です。まあ、リリチオ海賊団。まあまあ、あるけど、まあ、一人みたいなもんやけどね。はい。正解です。そうですね。今、最も高い実を持っている人は誰ですか？購入した時ってことですね。はい、じゃあ早かった。ポテイトさん。はい、リベンジなるか。ごめん、俺普通にわからんわ。ラドンの影影。え、そうなの？はい、天月さんどうですか？正解！ピポピポピポーン。え、ちなみにいくら？ 290 万？そんな高いの？影影って。レアな悪魔の実なんだ。はい、天月さん、今回3問やったんですけど、ワンタンポテト、ユーかな？はい、全員に1ポイントが入っている状態です。え、どうすんの？なんか気持ち悪いような、そうだよね。だから、お前ら0ポイント。え？俺の独断と偏見で悪魔の実渡してやる。じゃあ、クイズは何だったんだよ。そうだなーって。リリチオ、誕生日はいつ？11月23日。撮影日11月8日。動画版。動画版もう一回言うよ。11月23日、勤労感謝の日。祝日です。絶対学校休みです。もう言い訳聞きません。絶対学校休みです。お勤めご苦労様です。約束します。いや、関係ありません。絶対学校休みです。11月23日。視聴者さんもです。全員必ず祝日です。部活ありません。休んでください。ダメです。11月23日だから、うん、まあナマズだな。なんでワンタン、なんでワンタンなの。はい、ナマズの優勝。どこでナマズになったということで、はい、なんかありますよ。ナマズさん、ソルソルの実来ました。ソルソルの実ということで、ワンタンさん今回の優勝おめでとうございます。スパイクって書いてるぞ。ああ、靴だね、靴。ちょっと待っててって、え？ワンタン？あれ、ワンタン？ちょっと待ってて、ワンタン？ちゃんと食べないとダメだよって、うって。あれ？なんか今明らかになんか粉々になった気がしたんですけど、気のせいですか？はい、ということなんで、一応ね、まあ優勝したということで、まあ悪魔の実はね、食べる食べないは自由です、正直ね。いやいや、待てよって、あれ？ワンタン。あ、ノットもなんか持ってるわ。ほら。第1回目のウオウオだ。あ、なるほど。万が一、紛失した時のために、ほら、ノッちゃんとか、天月が用意してくれてるんだ。なんか選べみたいな感じで。またおい、逃げなくなってる。また荒れるぞ、ワンタンがかわいそうって。毎回だよ、毎回。リトルがかわいそう、アマツキがかわいそう、グソクムシがかわいそうとか。毎回毎回かわいそう、かわいそう。これ210番なんですよ。来ました、はい。リトルルーレットー！てってれってってー、てっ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 てれってってー。はい、こんな感じでルーレットをしています。ワンタンさんがストップって言ったやつの悪魔の実が次のワンタンさんの実になります。ストップ。おー、うおうおー。おい、今俺が言う前に止めただろう。貴様、わかったわかった。ワンタン落ち着け落ち着け。もう一回行こう。もう一回落ち着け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 。そうだね、一回怒りを沈めよう。怒りをね、一回ね。リトルルーレットー。はい、てってれってってー、てってー、てってー。さあ、ワンタンさん、いつでもいいですよ。ストップって言ってください。ストップ。あれ？
決断の時、あ、待て、そっちの道には行くな、待つんだーって。あー、待ったー、あー、ほら、やばいやばい、待った、落ち着けないと、ちょ、待った、あ、やばいやばい、待った、水に入れ、誰か水に入れろ、水に飛ばせ飛ばせ、水に。闇の方になっちゃったかよ、ついに。海軍の縮小、天才軍の拡大、この世はどうなるんだろう。そうだよね、今この事態は由々しき事態だと思うんだ。由々しき事態よって、いや、あなたが言っちゃダメなのそれ、ラドン君ね。こいつらを止めるって、いけるのかリドル、やってくれんのか。撮影に全然来てなくてね、全員にめちゃくちゃ怒られて、裏でで俺に通話で泣きながらごめんなさいって言った、あの日思い出すのかリトル、やれるのか、あの泣いた時のことをまた思い出せるのか。はい、抜けます。はい、ということでした。さあ果たしてブロックスフルーツセカンドシーンに行く前にどういった波乱が起きるのか、皆さん次回の動画をお楽しみに。お疲れ様でした。